SS が何時前から来たやん。あれをカメラに収めたかった。スイッチ入れてなかったけど。だんだんもうなんか台風が近づいてきたよ的な雰囲気になってきましたけど。セブンにいっぱいおることはもしかして大観望まで行ったら5、6層おるやからやっぱそうでも本当だけど小石原で台数押してセブンイレブン下のセブンイレブンで台数やからだんだん増えてきよるからあれはたまさがあいつらがおったってことまあそれはそうやねいやーまた川崎軍団やほぼほぼほんと川崎やねははは放流中なんかなと思ってやっぱ台風が来るけどどうせ雨が降るけやろねそうかそういうことなんやね福岡で600ミリとかね1000ミリを超える雨も予想されております。いや川崎以外やったら一応今んとこすれ違ったのはハーレーぐらいね寒いなんだこれはすげえ寒い
い、この8月のお盆でこの寒さ。めっちゃ寒い。台風手前の実況中継。あと、ミルクロード。同窓会やろうですよね。忍者やないであれかな、H2 やった。看板のパトカーのおまわりさんの目が後ろ見よった。車で大観光に行こうとかいう人もおるんやね。お墓参りだけにしときなさい。イエーイ。周りを感じがするね。台風15今どの辺ぐらいやろか。宮崎ぐらいまで来そうやんか。そこまで来てない？もう来た？ああ、ほんと。暴風域ね。もうこの辺はすでに強風域には入ってるんですよね。まだ入ってないぞ。嘘。昼頃。ああ。いやー。ちょっとウケるやろ。ピヨーン。そうだよね。おらんのよな。夢のバイクお姉ちゃんとお話。あ、今まで1、2回あるな。バイクおじさんと俺もいっぱい話しとるけどね。バイクおじさん、バイクお兄さん。
寒さにもだいぶ慣れたね、体が。さっきまで相当寒かったもん。うわ、寒いと思った。風がガンボ見晴らしのいい曲がります。お、みんな曲がるの曲がらないか。車多いね。お、バイクやろう。発見。ゴールドスーパーフォア。変なタイミングでスピード緩めなきゃいけんね、車って。そんなところ。なぜそっちに曲がる、そっか。半分以上中国人やん。止められるけど、バイク専用にいっぱい